姿に今4年後なってるとは思ってなくて、皆さんおはようございます。今日はですね、自己紹介をしていきたいなというふうに思います。タクゾーです。33歳、 YouTuber で、一応まあ服もやってるっちゃやってるんですけど、アパレルのブランドもやってて、で、まあ、なんだかんだ好き放題やってる感じです。現在はメインチャンネル、セカンドチャンネルで、3つ目4つ目も今作ろうとは思ってるんですけど、まあ、そんな感じで YouTuber として活動しております。YouTube やろうと思ったきっかけは、まあ、やっぱりうつなって、うつなった時に学校の先生に、僕やっぱ辞めますみたいな言いに行った時に、うわ辞めんのみたいな言われて、でもこの経験を僕 YouTube で言うんですよ、言ってみんなに伝えていくんですって言ったら、そんなことせんときって言われて、そんなことせんときって言われたけども、まあやりたいなと思ったから、まあ、服もやるけど、まあ、うつばかりだとちょっと重たいかなと思うから、まあ、服もやりながら、まあ、うつも言えたらいいなっていうのが最初のスタートです。正直ビビるタイプやから、やったことないし多分めっちゃ怖いから、一応取っといて記録用にしといて、当時なんかこうやってボード持ってるんやけど怖いから体動かしたんですよ。でずっと怖くなかったら堂々とできるけど、怖いからこんななんか体動かしとって、まあ、ビビってたんですけど、まあ、そんなも残せないなっていう感じです。いやもう採用した時は終わったと思いますよマジで。マジで終わったっていう、そのめっちゃアンテナとこ蹴って俺は行くんやってやって、でそっからあんま結果出んくなって鬱になりました。あ終わったってなって、でもあれが一番人生で終わってるっていう感じですよ。もうほんまに明日どうなるかわからんって状態だから。当時3万人ぐらい登録者数いてくれたけど、もう更新せえへん3万人ってほぼ無価値なんですよ。でも全然伸びひんかって、そのあたりからちゃんと勉強しようと思って、まあ、10万人なんまでのビジョンは、まあ、それはスピードも持ってるより遅い時もあれば速い時もあるんですけど、軌道的には狙ってる通りっていう感じで、どうせやるんやったらその求められてることをやっていく、まあ、キーホルダー作るとかよりも多分求めてくれてるのってなんかアクセサリーとか、まあ、服とか求めてくれてるからそれを作っていく。反骨精神と感謝って真逆なんやけど、まあ、それでやったんです。その中でも買ってくれてる人とか頼んでくれてる人がおるから、その人らにやっぱお礼ちょっと言いたいっていう、この2つがあって、まあ、はっきり言ってこの姿に今4年後なってるとは思ってなくて、でも何かしら絶対成功させたいと思ってて、成功っていうのが何が成功かわからんけど、飯は食えるようになってみたいと思って、まあ、この4年振り返ったら、まあ、29年間は何もしない29年間、でこの4年はめちゃくちゃ激動の4年間やったんですよ。挑戦して失敗してボコボコに言われてまた立ち上がるっていうのを繰り返したから、まあ、そこはなんかこう強くなったかもしれないです。立ち上がるのはちょっとやそっと言われたりとか、ちょっとちょっと失敗したくらいで何とも思ってないから、なんとかしてこう成功に持っていくっていうか、立ち上がって